皆さん、こんにちは。こんにちは。夏もいよいよ終わりでしょうか。まだまだです。まだまだ。まだですね。暦の上ではもう立秋なんで。そうですね。なんかでちょっとね、こう暑さが一時期よりは収まったかな。だいぶ収まりましたよね。なのでこのまま夏が終わっちゃうのかなと思ったんですけど、そうはいかない。そうはいかまだまだね行きたいところいっぱいありますしね。ない。はい。そう簡単に終わっては困るというところでしょうか。はい、でも本当にお盆休みも過ぎるとね、なんか吹く風に秋を感じるように。トンボがすごい飛んでるんですよ。でもまだ学校もね始まってませんしね、まだまだお休みっていう感じですね。でもね、私たちはもうちょっと夏休み気分をさておいてというところでしょうか。そうですね。そうなってます。でもね、この間ね、はい、楽しんできましたね。窒息するかと思いましたね。それも窒息してもよかったかもしれない。窒息するから。はい。ね。実はね、茨城の方に行ってきまして。中港っていうところですね。で、魚市場があって、もちろんお魚を買ったりね、本当に市場ですからできるんですけども、それ以外にエビを焼いてたりとか、イカを焼いてたりとか、いろいろとするんですよ。ウニもあったり。で、それ以外に牡蠣をね、こう食べさせてくれるんですよね。殻を取ってという感じで、はい。で、岩牡蠣いただいてきました。これミネラルたっぷり。たっぷりでね。普通ただしょっぱいだけど深みのある。美味しかったです。でこう縦には長くないんでこう、はい、あんまこう気にせずこう口に入れたらね、厚さがあるもんですからこれ入れたらこの辺でちょっと詰まりそうな気がして、ね、それつるんってこうつるって入るんです。これ止まっちゃうんですよ。これそれぐらい大きかったんですよ。大きかったね。本当それで旨味がすごくあって、もう何もつけず、何もかけずいただきました。あと車じゃなければね、なんかビールとかワインがあれば最高だったんですけど、オイスターバーでしょうかね。オイスターバーでね。まあね、車だったのでね、私もちょっと気を使い、その辺は。まあでもそういう時私は飲むよりも美味しいものいっぱい食べたいんで、飲まずに2回並んじゃいましたよね。もちろん1回でね個数頼めば。僕は2個だったんで、彼女は3個。1回目ね、どのぐらいか分からなかったんで、まず1個ずつで並んで、最高で、またすごい行列だったんで、それにちょっとね買い物をしたり、いろいろとうろうろして、ちょっと浮気してね、エビ食べたりとかねして、でちょっと短くなったんで、今だっつって並んで1個2個、もう最高でした。はい、冬はあんこ、もっとその先のね、はい、北茨城の方行くとあんこ鍋がいただけるんでね、またそちらにもちょっと足を伸ばしたいと思います。卒業は大変ですね。そうですね。足が。でも今回知ってます？はい、海まで行ったんですよね。はい。僕全然泳ぎました？泳ぐっていうより海見てないですよ。はい。人生で初めてですね。わざわざ関東平野を北上してって海まで行ったのに、海見ないで食べて帰ってきただけで。海のものを食べて帰ってきたという。まあ一つにはすごいんですね。中港から大洗の方まで、はい、もう大渋滞だったんですよね。身動き取れなかったんで、ちょっとあちこち行こうかなっていう余裕もなかったんで、とりあえずもう中港のお魚市場で満足して帰ってきて、帰りは茨城のまたもう一つのね、名産のメロン。こんな大きいのに安かったですよ。安かったです。さっき食べたんですよね。今それをここで言いますか？もうね、日本橋の名店に近いお味でしたよね。美味しかったです。もう溶けちゃう。本当
はじゃあお笑いのあそこが渋滞してなかったら行く予定？まあちょっと行ってみようかなと思ったんで、それどころじゃなかったですね。そうですね、私いろいろと検索してましたもんね、その先も。まだあちらの先にもあったんですけどね。ちょっとね、出発が遅れたんですよね。まあなぜとはあえて来ませんがね、雑用係さん。ちょっとね、スタートがちょっとね、つまずいちゃいました。でも後の挽回がね、良かったんですよね。まあお盆の期間でしたから。そうですね。渋滞してて当たり前ですよね。だから久々になんかお盆らしい一日をね、過ごして帰ってきました。皆さんはいかがでしたでしょうか。ね、本当それぞれね、楽しい夏休みだったと思いますし、まだこれからね、夏休みを取るという方もいらっしゃると思いますが、十分楽しんでください。はい。というふうにこの楽しんだ後、今度は何をご紹介？やっぱこう季節も夏から秋へこう変わってきて、なんか今までこう暑いな暑いなと毎日こう過ごすの精一杯だったんですけど、だんだん心の彩り出てきましたね、自分でね。そうですね。さっきもなんかコーヒー入れてこうコーヒー時間を楽しんだりとか、そうするとやっぱこう部屋の中ね、こうインテリアちょっと変えてみようかな、そういう季節かと思いまして、フィンランドからアーリカの木工雑貨をね、ご用意させていただきました。フィンランドも今夏休みですね。そうですね。ということで、じゃあこちらからそうですね。フィンランドの木工雑貨をねご紹介したいと思いますのでね、ぜひね楽しんで涼しいお部屋で見てください。最後までよろしくお願いいたします。まずはこちらですね。チューリップのオーナメント。これは黄色ですかね。黄色ですね。黄色チューリップですね。いいですね、お部屋にこう。いいですよ。木工テイストのお部屋作りにね、なんかいいと思いますけど。黄色ってあんまりないですね。黄色ってないですね。赤とか。ブルーとか赤とかね、黄色少ないですね。いいですね。希少ですね。希少ですね。こちらと、ね。風鈴みたいな感じですね。これ上にこう青いことになって下にこのねアルミのチューブってすっごいいい音なんですよ。どうですかこれ？本当いい音色ですね。こうお部屋に入ってくる微風にね、ちょっとこう揺れてほんのちょっとこうガチャガチャじゃなくてほんのちょっと風情が出ますよね。こういうタイプ初めてですよね。初めてですね。どうですか。なんかパイプオルガンのタイプですね、まさにね、本当。素材とこの削り方にこだわったんでしょうね。すごいいい音だ。今ないですよね、こういう手作りで。ないですね。ペーパーナプキンホルダーですね。一つは赤い小鳥さんとハートのマークです。このタイプは初めてですね。そうですね、このタイプ初めてです。ハートの上に小鳥さんっていうのは、仲良くていいですね。ペーパーナプキンの他にうちはね、コーヒーフィルターのね、ホルダーとして使ってます。こういうのもいいですね。こちらはベリー。これも人気ですよね。人気ですね。これ古いですね。こっち多分70年代じゃないかなっていう感じですね。これは結構今までね何回もご紹介したことございますが、人気です。ここが白樺の木なんですね。白樺の木って年数経ってくるとこうはっきりとこう年輪がなんかこうしてくるんでね。年輪がこう浮き出てくるような感じでしょうね。柔らかい木なんですよね。フィンランドらしい。ね、フィンランドですか、ベリー。あとこれからリンゴの季節ですね。これはメモホルダーでしょう。赤いリンゴのここメモホルダーになってます。こうカードをこう挟む。おはようとか今日遅くなるとか何時来るみたいな。玄関先に置いてね、いらっしゃいませ、ウェルカムボールみたいな感じ。いいですね。玄関に来たお友達がなんか喜びそうな。そう。あとカードじゃなくても
何かこうね挟んでね、はがきとかちょっと挟んでポストカードがいいですね。いいですね。こう額に飾るとちょっと仰々しくなっちゃうもの、こういったものをねやっても素敵だと思います。はい。それと、これはメモホルダーですね。でここにペンを刺してメモホルダーみたいな。そう、私もね時々何かメモしたいって時に、ペンはあってもメモがなかったり、そうですね。メモがその辺にちょっとあっても書くものがなかったりすることあるんですよね。電話かかってきて、それこういうセットがあると一番いいんですよ。あとこちら小物入れですね。これも何度かね、何度かそうですご紹介してね。アリカのうちの中でスパイスですね。スパイス&ソルト。はい。卓上に今日ちょっとね、こういうので置いとくとおしゃれですよね。ご飯いただくときにね、この用意しておくとっていう感じ。あとは小物入れとか。そう、小物入れとか、あとね、ちっちゃな植木鉢。ああ、いいですね。こう藍みたいななんかで。可愛いですね。植物とこの木の入れ物ってすごい相性いいですからね。はい。こちら同じ大きさの小鳥ですね。一つは青で千抜きですね、これね。今の時期いいですね。やっぱ瓶ビールですよね。瓶ビール。最近缶じゃなくて瓶ビールを買ってきてね。瓶ビール美味しいですね。ちょっと飲みすぎちゃうんですけどね、量的には。はい。でこちらの2個は爪楊枝入れですね。はい。ここに爪楊枝入れるんですね。こちらが赤。ちょっとテーブルのアクセントでこう置いといてあげると可愛いですよね。こうやって。それもいいですね。そうそうそう。なんかこういうところにね。真似しないでください。はい。で爪楊枝こう、使う使わない別にしてなんか置いといてあげると。置いといてあげると可愛いです。可愛いです。親切です。はい。こういうね、冬の長いここフィンランドではね、こういう動植物をね、お部屋の中に置いてね、家族なんですよね。でこうやって長い冬を過ごすという感じですね。以上でしょうかね。はい。ね、まだまだ暑くてこう外に出づらいなってありますよね。実は私もなんですけど。そうですね。じゃなんか大きくうなずかれてしまいました。その時ちょっとねお部屋の中をねいじりたくなるんですよね。結構やってましたね、お盆休みね。はい。でもすっきりしましたね、なんかねこう。でそのすっきりしたところになんかこう色とアクセントまた添えたいです。そうなんですよ。まだまだ続きますからね。まだねそういうことで暑さはまだまだこう落ち着いたとはいえまだ暑いですのでね、皆さん本当気をつけてくださいね。じゃあ土岡係さん締めますか。はい。今週もどうぞよろしくお願いいたします。